教えて竹庵先生。若者の文化やファッションなど僕があんまり用しないようなことをいろいろと教えてくれるコーナーです。今日はですね、はい、いよいよ来週発売となります任天堂クラシックミニスーパーファミコンを取り上げたいと思います。スーパーファミコンミニ。そうです。あれ、このコーナーでやらへんかったっけ。去年の11月に、うん、ファミコンミニをご紹介しました。せやんな、あれから1年足らずで、うん、スーパーファミコンのミニが出ます。そないミニミニブームな、今需要あるの。復刻版ですからね。いや、そ復刻版やけど、大きいので普通のやつで出したらええと思えへん。やっぱり小さいことに値打ちがあるのかね。進化した姿を見たいですよね。進化してより便利になったゲーム機なんです。へ、私もね、あのファミコン、スーファミ世代なので。あ、そうか。ものすごいワクワクしてます。へ、中山もしてたでしょ。僕スーファミちゃうねん。あ、そうですか、うん、僕ファミコン で次にな、あのあれはなんて言うたやろな、ファミコンのカセットとディスク、はあ、これが一体化したあのハード機械があったのよ。へえ、それ私知らないですね。俺そこまで任天堂じゃなくて任天堂。へえ、ディスク知らんやろ。ディスク知らないです。昔あの パソコンちゃう、ファミコンのさ、うんうん、あと知ってるベーシックのファミコン、はい、でカセットのガッチャンっていう、 それプラス、うん、あのディスクでゲームできるやつがあって、で最初はそれ、ディスクはディスク用のハードがあってセパレートやって、はい、でそれが次進化して一体化したやつがあるね。へえ、じゃあスーファミは行かずに、うん、そこスキップしてそのディスク型に行ったんですね。多分次、その次がスーファミやと思う。ああ、そうなんですね、うん、あのスーファミは1990年に発売されたので、うん、まあ、主には今30代40代、私の主人は中にと同じ年ですけど、うん、スーファミ通ってますよ。あ、さよか、はい、ほんま俺が言うてるのはスーファミなんかな。いや違う、ディスクはないと思います。ディスクなかった。スーファミもガッチャンパターンですからね。あ、そうかそうか。だからね、うん、この世代の人たちが子供の頃に遊んでたということで、懐かしいわ、またやりたいわっていう人が多分これに食いつくんやと思いますね。なるほどね、はい、うん、今月16日に予約が開始されたんですけども、当日は予約するために家電量販店に200人以上の行列ができたりとか、あとあのインターネットでも予約がすぐにいっぱいになったということで、うん、期待値が高まっています、うん、じゃあどんなの、ミニってどれぐらいちっちゃいのっていうとこですけど、はい、本体の大きさは手のひらサイズです。上から見て縦13.3センチ、横11センチです。お、手のひらサイズちゃうの。そう言いました今。あ、言うた。今言いました。あ、ごめん、そこ全然聞いてなかった。分かりにくいかなと思って、うん、ちょっと定規で私書いてきましたので、大きさ。これ実物大。あんたラジオやのにさ、俺だけに分かってもさ、これ。でもほら、それを表現するのが中井の仕事でしょ、うん、いや、まあ確かにそうやけど、はい、あんた定規で書いたのこれ。これな、どう見てもあんたスーファミに見えんぞ。え、見えるじゃないですか、カセット入れるとこ。これ、ね、あのロボットの顔に見えるわ。ここほら、カセット入れるとこでしょ、うん、で、ここカセット出すとこガッチャンって。で、ここリセットするとこ、うん、ここガッチンって。コントローラーは、コントローラーはね、うん、あの前と同じサイズなんですよ。コントローラーだけでかいの。そうです。これは勉強したな。そうなんです。ファミコンミニの時は、うん、皆さん覚えてらっしゃいますでしょうか。ファミコンちっちゃいで、コントローラーも同じこうサイズにしたんですよ。だからちょっとこう握りにくいなっていう声もあったんでしょうかね。せやねん、はい、俺もこの竹谷が去年それを紹介した時に、うんうん、それはちょっとボタン押しにくいと、絶対せやでって言うてたけど、あ、そうでっか。特に大人はね、うん、っていうところで今回同じ大きさになりましたので。はー、これは素晴らしい、はい、うん、で気になるカセットです。ファミコンミニと同様内蔵されました。1990年から96年までに発売された全21タイトル収録されています。これ中谷言ってもわからない、ね、まあちょっと一応言ってみて。ざっと言いますね、うん、スーパーマリオワールド、 F-0、 がんばれゴエモン、超魔界村、ゼルダの伝説、スーパーフォーメーションサッカー、コントラスピリッツ、スーパーマリオカート、スターフォックス、聖剣伝説2、ロックマン X、 ファイアーエンブレム、スーパーメトロイド、ファイナルファンタジー6、
スーパーストリートファイター2、スーパードンキーコング、スーパーマリオヨッシーアイランド、パネルでポン、スーパーマリオ RPG、 星のカービィ、スーパーデラックス、スターフォックス2というラインナップになってます。これはもうラジオの向こうでね、懐かしい、はいはい、それ入ってんのって言ってはる方多いと思うわ。私思いました。あ、さよか、はい、わしは残念ながらそないピンとけえへんのじゃ。私はスーパーマリオカートをこの中では一番小学生の時にしたかなと思います。わかる、マリオカートって今も人気あるやんか。ありますね。たまにこれ、たまにというか、なんかこう やったことあるけど、俺やり方がわからへんかって。はー、うん、最初にロケットスタートするやり方とか知らないんですね。知らんねん、残念ながら。そうなったらもうスタートで負けてますね。せやろそれとか頑張れゴエモンとかロックマンとかもやってましたし、スーパードンキーコングとかも大好きでした。おお、そうか。主人に行くとまた全然違う、F-0 とか、うん、超魔界村とか、ゼルダの伝説言ってなかった？ゼルダの伝説も懐かしいなって言ってました。うん、それは聞いたことある俺。でね、今回21タイトル入ってますけれども、うん、一番話題になっているのかなっていうのがスターフォックス2っていうので、うん、スターフォックスも入ってるんですけど、うん、これが1なんですね。でこれがすごいヒットしたんですよ。でその後に2を作りましょうって言って作った後に発売されなかったものなんですね。お蔵入りになった。そうなんですよ。あの他のゲームキットの発売が重なってしまって未発売の幻のカセットということで、今回サプライズ収録となっていまして、うん、20年を経て あれができるんだというファンの方もいらっしゃるそうです。はい、使い方も簡単ですしね、あの全部で4つまでセーブできるので同時にいろんなカセット楽しめます。例えばね、まあ、30代と40代といってもさっき私と主人で言ったようにやっていたカセットも違うので、これやっててんって言って新しいものチャレンジもできますし、いろんな種類が入っています。カートから対戦ものからロールプレイングから、あのやりごたえがすごいあるなと思いますね。こちら10月5日発売開始、メーカー希望小売価格7980円。意外に安いな。そうなんです。え、そんだけカセット埋め込まれててその値段。そうなんです。ファミコンより安ない？1年前のファミコンはね、定価5980円。あ、そんな安かっただったんですけど、うん、ファミコンの方は品薄が続いてまして、今年4月に生産終了のアナウンスが出たんでね、あの今私がネットで今日見た中ではだいたい1万円ぐらいの値がついてました。あ、そうですか。ただそのファミコンミニの方もあの来年また生産されるっていう発表があったので、うん、また値段も落ち着いてくるのかなと思います。で一方のそのスーファミの方はその生産体制どうなのかというと、2017年以降2018年も生産すると発表していますので、あの今ね予約の段階でまたこう値が上がってるんですよ。まだ物はないけど、うん、オークションとかに出されて、あ、そういうことか。1万円以上とか2万円とか、ははは、強気のところは4万円とか、マジか、値がついてるので、ちょっと落ち着いてから、うん、あの買われてもいいのかなと思いますね。なるほどね。はい、当時よりもでも値段が下がってんだよね。だって当時のファミコンは14,800円、俺も忘れられへんわ。そうですね、うん、買ってないのに覚えてるんですね。ごめんなさい、スーパーファミコンの値段じゃなくて、普通のファミコンね。あ、ファミコンの値段ね、うん、14,800円。あ、はは、うん、そうですね。そう考えたらね、たくさんカセットもついてますし、そうな、うん、ね、大人になった皆さんでしたらちょっとお小遣いで買えるかなと思いますね。かもしれませんね。はい、うん、私もちょっとこうファミコンはちょっと難しかったんで品薄続いてて、スーファミの方はどうかなと思って狙っております。ということで今日の教えて滝庵先生はスーパーファミコンミニをご紹介いたしました。